www.videonews.com。はい、はい、お時間いただきましてありがとうございます。事案そのものは一言で言いますと、裁判におきまして民事裁判ですが、警察側の方が交通事件憲評という、捜査刑事書類ですね、これの別紙部分を別のものと差し替えて証拠提出したと。まあ、厳密に言えば公文書変造になると思うんですけども、まあ、これはこれとして大変あってはならないことで重大なことだと思いましたので、これを取り上げて一つの裁判として、今月ですね、先週を提訴いたしました。でこれについて警察側が、まあ、どういう説明をするのかはまだその時になってみなくてはわからない状況であります。でそもそもじゃあこの変造された刑事処理が提出された裁判はどんな裁判だったのかということを お示しするために今日追加して、2枚の資料を持ってまいりました。でこれは問題となったことが起きた当日に取り扱った中野警察署が警視庁に、事案の概要を報告するために作成した報告書でございます。まあ、事案はですね、ちょっと特殊な例なんですが、私自身 の件なんですけども、私が車を運転中、この中野区の明治通りの大和通りだったかな、大和通りですね、失礼しました、宮下交差点に差し掛かった際に、後で病名は分かったんですが、胸部大動脈解離というですね、大変に苦痛がある多い病気が突然突発しまして、それで、車を停止するために、広い道の山手通りに止めるために右折したところ、ちょうどそこに警察官がいてですね、右折違反だということで、摘発されたと。でその時のその後の出来事でございます。で、今日お配りした資料の2枚ありますけども、2枚目の真ん中あたりにごく概略書いてあります。ちょっと私がその資料も渡しちゃったんですけども、分かりますからいいです。真ん中あたりに状況が ありますか。ありがとうございます。この番号で言うと、すみません、老後になっちゃったね。番号で言うと3番ですね。ここに違反者が車両から降車するも、車両に左手をつきながら右手で胸を押さえ、顔には尋常ではない量の汗をかいていたことから、どうかしましたかと尋ねると胸が苦しいと答えと、道路脇の石垣に腰を下ろしたと。まあ、まさにそういうことで、私苦しかったもんですから、痛みも苦痛があって、まあ、こういう状況があったわけです。でその後こう読んでいただきたいのは、浜野巡査部長は反則切符の告知を置いていたことから救急車を呼びますかと。ここがポイントでしてですね、要するに救急車を呼ぶ前に告知をやったんです。私がもう胸が苦しいと、汗が尋常な汗をかいてですね、非常に苦しいと言って座って耐えてる時に、署名しなさいと言ってバンと差し出してですね、それで署名させたと。この署名の取り方も、まあ、刑事手続きのあり方として弁解も聞かないし、その何の署名かの説明も手続きの教示もしないしということで、大変不当だと思うんですが、まあ、それでそれが署名の取り方が不当であるということと、それから救急車を呼ぶことを後回しにした。これ警察官は傷病人を保護する義務が、行政的な義務がありますので、それに違反してるんじゃないかということで、起こした裁判でございます。まあ、退院してから私は無事一命を取りましたので、退院してから中野警察署に、抗議に行きましてですね、
まあ、そこでまあ申し訳なかったといえば何もなく終わったのかもしれませんけども、ちょっと私の予想外の反応を受け答えがあったもんで、そのままあの結局訴訟になって、今の署名を徴求した手続きの刑事手続き違反と、それから救急車をすぐに呼ばなかったという傷病人の保護の義務違反ということで訴訟を提起いたしました。でその裁判の中で、結局は私の言い分と、その担当した当時担当したとあの警察官の言い分がほとんど食い違ってますので、どちらを信用するかという裁判の中で、まあ、結論的には警察官、まあ、警察相手の裁判って大体そんなもんなんですけども、警察官の証言が信用できるということで、まあ、その裁判そのものは敗訴したんですが、その裁判の中で提出されたのが、皆さんにお配りしました B の方ですね。つまり、交通事件表の裏面が 2枚目が、1枚目が交通事件原表の表紙、2枚目が交通事件原表の裏です。で裏には別紙の通りとありまして、その裏面の記載がこの別紙としてこの図面がついているわけであります。でその裁判の中においては、私で全くこれがあのすり替えられているということは知りませんでした。分かりようがありません。あの捜査書類ですので警察は出しませんから現物を、私も全然分かんなかったと。で、この今言いました裁判裁判としまして、実は私裁判を起こす前に情報公開請求をしまして、私の取り扱いに関する資料を見せてくれという情報公開請求をしました。でその時に開示しなかった情報、私に開示しなかった資料が実はその裁判で証拠に出てきた。じゃあこれ情報開示すべき文書を情報開示しなかったんだから、不当な情報開示拒否ではないかということで2回目の裁判を起こしました。でその裁判は先日判決であるところ伸びて8月の終わりでございますが、それはまた結果は報告したいと思いますが、その裁判の中で私がいや、そのこの交通事件原表、これを今検察庁に不起訴になりましたので記録があるから、裁判所に送ってくれるように送付書宅の申し立てをしました。それで送付書宅の申し立てをして、それが認められて検察庁からもう送付書宅に応じて、検察庁から交通事件原表の写しが送られてきたわけでございます。それが A でございます。そこで交通事件原表を見ましたところ、検察庁にある、つまり本来の交通事件原表は A の通り表紙があって2枚目の裏があって、で3枚目の別紙としてついているのは図面ではございません。 B にありまして図面はついてなくてですね、全く別の、私の署名が読みにくいから誰の署名だということに関しての報告書で全く別物でございます。これはおかしいじゃないかということがもう一つと、それからもう一つは B の方では、この表紙を見ていただきたいのは、1枚目にこの作成者が巡査部長の一人 の作成者となっております。とは検察庁から送られてきた検察庁他の交通事件原表の写しですと、この作成者が2名になっております。つまり巡査部長の下に司法巡査の氏名が加えられております。じゃあこれはいつ書き加えたんだということで、まあこういったことから私の方は、まあその証拠としてそれがどういう位置づけがあるのかとかいう問題もございますけれども、
より根本の問題としてどういうもの、どういう事情があろうと、どういうケースであろうと、警察が刑事手続き処理の一部をすり替えて裁判所に証拠提出するという行為自体がですね、どんな軽微なことであっても許されるものでは絶対にないというふうに思いましたので、今回これを訴訟、その責任と事実関係をですね、明らかにして説明を求めるために訴訟を提起したと、こういうことでございます。でこれまで過去の2つの裁判については私としては大きな問題だと思ってましたけど、かなり私個人的な要素が強かったものですから、特に記者会見しませんでしたが、今回は問題がやはり警察が虚偽の刑事文書をですね書き換えて提出したという問題でございますので、非常に大きな問題だと思いまして、ぜひ皆様にこの訴訟の存在を知っていただいてですね、その今後のことについても関心を持っていただきたいというふうに私希望いたしまして、今日この機会を設けさせていただいた次第でございます。あとご質問いただければお答えしたいと思います。では幹事社の方から質問させていただきます。はいはい、この書類に変造があったのはどんな理由だと推測されるんでしょうか。はい、最初の裁判で結局私の申し立てる事実経過と警察官が申し立てる事実経過が相当に大幅に食い違っておりまして、でどちらが信用できるかというときに、私の方は警察官の説明は変転していると。つまり最初は自分一人でやっていたんだと、それから自分がいた場所も自分一人だと、私が現にいた時も自分一人だと、こういうふうに言ってますが、途中からいや自分一人じゃなかったと、自分と巡査と二人でやったと、こういうふうに話が変わって変転しております。ですから私の方としては当日の話と裁判になってから言う話が変転してるじゃないかということを問い詰めたわけでございます。追及したわけでございます。それで、この書き換えられた B の方を見ますと、左この B のこの3枚目の付け加えた図面を見ますと、3枚目の左上に、角に巡査部長と巡査が2人並んでおります。これは当日には言ってなかったことなんです。当日は巡査部長1人で単独だということで、処理しておりまして、例えば先ほど追加してお配りしましたこの報告書も、この取扱い状況の1枚目の 7項の一番上に、司法部巡査部長1人がということになっていまして、巡査部長が全て単独で処理したと当日の報告書ではなっておるわけです。ところが途中から、いやその場には巡査も初めから巡査がいたんだというふうに話が変わりました。でそのなぜ変わったんだということを言ったときに、いやこの報告書は間違いで、初めから高橋純さんが いますというふうに言っていたので、説明の変転はありませんと。つまり説明の変転がないということで、この図面が6月29日の図面からこういうふうに2人でいたことになってるじゃないかと。ということでありまして、要するに巡査部長の説明が変転しているという私の指摘に対して、変転は説明の変転はないんだという外形を作るためにこのような資料が作られたというような位置づけでございます。これによって特に小川さんの過失の度合いが変わってくるとかっていうものではないんですか。うん、基本的に裁判所は巡査部長の証言が全面的に信用できると、一言で言えば堂々としていて、なおかつ守備一貫していて信用できると
で、巡査部長の証言が信用できるから、私小川の証言は教授は信用できないということで、請求100になっております。ありがとうございます。一般各社さんいかがでしょうか。あ、よろしいですか。時事通信の方で申します、はい。ちょっと整理させていただくんですけれども、第一別荘の段階では小川さんの主張としては、はい、最初に巡査が来てその時に救急車を呼びだったのに呼ばなかったじゃないかという主張なんですか。全然ですね、向こうの啓発の主張事実か主張と違う事実、私が言わせれば全く違う事実を啓発は作ってるわけなんですけれども、初めに非常に若い巡査がですね、私を止めて、で非常に若い巡査が救急車呼びましょうと、で呼んでくださいって言ってことで終わったんです。で私は待っていたところ、その巡査も二度と顔を出さなくて、突然巡査部長が現れて、それで署名してくださいと。で私自身はもう救急車は当然呼び終わって、それで待ってる私にこの巡査部長さんが、あ、部長いきなり署名取りに来たんだなと、この私はその時非常にムカッとしましたけど、まあもう署名はしました。でそれで終わった。でその後退院してから行ったら、まず救急車呼んでなかったと。それからその巡査は関与してないと初めは言ってたんです。しかしそれはおかしいじゃないかと。でいや関与してないって、関与してないったって、いやなんか昨日か一昨日警察官になったばかりの大変真新しい制服を着た、身長107このくらいの人ですよってこう具体的に言ったわけです。で該当する人物がいるわけですよね。でそれで私がそういうふうに言い出してから話が変わったんです。ああそれじゃあ、高橋巡査部長じゃなくて、巡査も一緒にいたと。本当は一緒にいなかったんですけどね、いたのは高橋巡査だけなんですけども、ですから吉野君が先ほどご説明のあった、その巡査部長の説明が変転してないということを証明するために変動したんじゃないかとおっしゃいましたけど、はい、なんか聞いてると、その最初に声をかけた巡査の存在自体をもう白い状を抹消したいから変動したようにも見えるんですけど、吉野君最初に声をかけた巡査というのがいなかったのかとか、巡査部長が初めて声をかけて、そこから緊急に手が取ったなというふうに思うんですけど、そこの事実経過はですね、啓発の方の対応は、初めは、ま、全て浜野巡査部長が全てやったと。ですから高橋巡査っていう話は全く出てこなかったんです。で私は巡査が逮捕したわけで、中期勝負って約束したのも巡査ですから、いや巡査なんですよと。で後からはそのちょっと落としに行った方が来たんだと。でその人のやり方が問題なんだということに言ったわけです。でやり取りしているうちに啓発が変えたんです、言い方を。つまり初めは巡査部長一人でやったということだったけども、いやいや巡査も前半部分はいましたと。ただし私は巡査一人だと言ってるのに、啓発はそこは巡査部長と巡査が二人で共同してやったと。分かりました。だって細かいところっていうかと思いますけど、ここに今登場する巡査部長、どちらも男性と。男性です。はい。あと当時は参議院の副議長だったんですけど、これ公務中ではない。公務中じゃないです。はい。はい。もう6月29日で閉会中ですので。はい。あと刑事文書の返上というのはお説明されたんですけど、この交通事件要求の中の交通反則切符だと行政文書になるのかなと思うんですけど、この原票自体は刑事文書というやつですか。僕もね、この件があって知ったんだけど、違反すると、交通切符を切られますよね。であれは5、6枚綴りの紙なんですね。で1枚目が反則切符 で反則切符は行政手続きですので、行政手続きで、それは警察官が作成して勝手に告知して渡せばそれでいいわけです。だからその場合2枚目にあるのが交通事件原票 でこれは
刑事書類なんです。でなぜ刑事書類かっていったら反則金を払わない場合がありますので、刑事事件になった場合に備えて作成する刑事手続き文書です。ですので反則金が払われた場合には一切使わないでそのままお蔵入りになる文書。それで1枚目に切符切るときにこうなんか複写式でやるやつの1枚目がくれる告知書でくれる、で2枚目は刑事手続き書類ですので、署名しろ、署名してくださいと言って署名します。あれは違反事実が間違いありませんという署名で、これは刑事書類なんです。で交通事件原票という、でこれはくれません。こちらに警察官が持ってって帰ってしまうから。理解しました、はい、ありがとうございます。今回テストしたらちょっと資料の方がありませんか。まあ、資料そのものは、まあ、とにかく本当に違うじゃないかと。ですから裁判はこれで検察がどういうふうに、多分間違えたと言うんでしょうけども、どういうふうに説明してくるかですね。それは文書に裁判所に出して資料ないか。これの他にはこの報告書とかそういった資料もう少し今持ってるかな。ごめんなさい。今持ってることは持ってますけども、うん。まあ要するに AB の AB とそれからこの報告書ですね。それからあとこの B を裁判所に出した時の証拠説明書ですね。要するに、本件違反行為に係る交通事件原票の裏面の記載内容という説明で裁判所に証拠を提出しているその証拠書類でございます。普通は分かんないんですよね。交通事件原票を出されても、じゃあ見せてくれと言っても刑事書類、捜査書類ですから、捜査書類だから見せませんと言って情報開示にも応じる義務はありませんし、大体拒否するものですから、分からない。今回はその後から起こした情報開示の裁判で検察庁、警察ではなくて検察庁に交通事件原票が保管されてて、そこに裁判所から送付託して検察庁から交通事件原票が出たものですから、それで交通初めて分かったわけです。これ一目瞭然でですね、もし警察にあったらおそらく警察は出さないでしょうから、分からないまま、私も気がつかないまま終わっていたなと。まあ検察は間違えたと言うんでしょうけども、あとこの検察庁から送られてきた A の方ですね、これよく見ると敬印があるんですよね。ちょっとこの A の方ですけども、 A の3枚目の上の方にハンコらしきものがありますよね、2箇所。これ別のコピーだと非常に分かりやすくこのハンコがございます。それでこの検察庁から送られてきたコピーが非常に見にくいんだけど、逆に B の方の警察が証拠提出した B の方の警察が証拠提出した交通事件原票の裏を見ると、これコピーが濃いもんですから、裏一番上に敬印のハンコがはっきり写ってあるんですね。でこの検察庁から送られてきたこの3枚目の 裏面にあるこの敬印とこの警察が出した敬印がぴったり合うんです。ですから検察庁が出してきたこの別紙のこの
署名がどうのこうのの報告書というものがこの別紙の通りの別紙であるということは疑いようがないと思うんです。ところが警察が出した報告書ですと裏面が全然違うもんでありますけども、まず経緯が合わない、それから本来経緯があって結ばれていたあるべきものがないわけです。つまり あるべき署名がどうのこうのという報告書は外されてしまって別のものがついていると。ですからただ一枚余計なものがついてて間違えて紛れ込んだというものでもないんで、あるものは外したということとないものをつけたという一連の行動があるわけです。ですから警察が間違えたという場合にどういうふうにそれを説明するのかですね、これは裁判の中で説明をはっきり求めていきたいというふうに思っております。今日お時間いただきましてありがとうございます。